はーい、こんにちは、こんばんは、コンコンです。今回ね、イベントがいろいろ切り替わったんですけども、今回初めて実装された内容とか、割と大きなね、変更点があったので、まあ、その内容に関してね、解説をしていこうかなと思っております。ではね、早速見ていきましょう。で、今回まず大きな変更点の一つが、重装チップの新しい種類のやつがね、追加されましたね。これが、スクラマサクスということでめっちゃ読みにくいんですけども、まあ、これがね、追加されております。で、このチップがね、新しい効果を持っていて、これが重装騎兵は燃焼状態の敵にとってのダメージプラス 35% という感じで、まあ、相手が燃焼しているときに重装騎兵が攻撃してくれたら、まあ、それのダメージをまあ 35% 増加するって感じですね。で、書き方的に多分最終ダメージプラス 35% なんで、まあ、そこそこね、火力アップはすると思うんだけど、若干条件が厳しいですね。燃焼状態である必要があるので、一応エクレアのスキルとか、フルトのスキルとか、まあ、そういった他の英雄のスキルを使って燃焼を使わなきゃいけないんですね。で、今のところ燃焼を付与する効果を持った重装騎兵というのはいないので、まあ、他の英雄の力を借りる必要があるというのは結構ね、一手間かかりますね。で、結構大変なのは、基本的に流れとして、重装騎兵が通常攻撃を行った後に、英雄のスキルが発動して、そのスキル効果で相手を燃焼させるっていうパターンが多いですので、まあ、その流れだと、どうしても最初の攻撃の時にこの効果を乗せることができないんですね。なので、この効果の恩恵を受けるのは基本的に2ターン目以降になるので、まあ、重装騎兵の重装攻撃速度をつけて先制攻撃をするっていうメリットに対して、まあ、この恩恵を受けることはできないので、ちょっとね、微妙な感じになってますね。なので個人的にはちょっとね、弱いチップなんじゃないかなと思ってますね。で、基本的に、セストンがやっぱりめちゃくちゃ強くて、セストンって相手の HP が 60% 以上残っていれば、無条件でダメージプラス 30% してくれるので、そっちの方がやっぱ汎用性が高くて強いっていうところでやっぱ使いやすいかなと思いますね。で、このチップを使うとしたら、やはりまあ燃焼効果を付与する、まあ、効果を持ったエリートを組み合わせる必要があって、まあ、エクレアとか、フルトとか、シャルロットとか、まあその辺ですね。で、基本的には結構空軍が多いですね。で、まあ、初手でこの効果を乗せる方一応あって、それは二つあります。一つは、まずライズですね。ライズは開幕で相手に燃焼をつけることができるので、ライズで燃焼した相手に対してこの効果入るので、まあ、一番ね、相性がいいかなと思いますね。ただ、ライズ自身がちょっとね、もう時代遅れの英雄感はあって、まあ、消火戦とかの対策のやつが追加されたり、あと、ジョシュアとかで、まあ、ダメージカットされると結構ダメージ入りづらかったりとか、まあ、そういったね、弱い点があるので、まあ、わざわざこのチップを使うためだけに、ライズを起用するのもどうかなっていうところありますね。で、フルトは一定確率で通常攻撃をもう一回打てるっていう効果を持っていて、で、通常攻撃を行ったのに相手を燃焼させる効果がレベル7専用スキルとかつけるとつくので、なので通常攻撃を行ってフルトの効果で燃焼をつけた後、さらにフルトの効果でもう一回通常攻撃を行った時に、まあ、これが入るっていう感じで、フルトは比較的編成相性がいい感じでありますね。ただ皆さんご存知の通り、フルトは、やっぱりエクレアとか他の強力な空軍エイドと比べるとね、ちょっと控えめなスペックだなっていうので、まあ、このチップを使うためにわざわざフルトを採用するのどうかなっていうところありますね。ただこれを最大限に活かそうとしたら、その辺を使う必要があるので、まあ、そういったところはちょっと微妙かなってことですね。ただ、今後一応評価ひっくり返る可能性はあって、まあ、それが、燃焼効果を付与する効果を持った重装効果入ったり、もっと使いやすい開幕燃焼効果を持った英雄が追加されたりとか、まあ、そういったところで一応まあ使えるようになる可能性はあるんですけど、ただやっぱそういうのと組み合わせなければ使えないっていうところの汎用性の低さですね。まあ、そこはどうしても目立ってしまうと思うので、まあ、基本的にはセストの方が、まあ、使いやすくて強いかなっていうところは変わらないですね。ただ一番注目なのが、これ結構すごくて、まあ、ここの追加のやつを解禁してあげると、この大々色中央チップは確定できないんですね。で、これ、このスクラーマサクス自体が弱かったとしても、このランダムバフがめちゃくちゃ強かったら十分に採用が検討できるので、このランダムバフ次第ではまあ使うってのありですね。で、まあ、そこのガチャガチャがここで確定で一回いけるっていうのは結構ね、でかい効果かなと思いますね。ただちょっとね、ここの追加のやつがね、割と金額的には大きくなってるので、まあ、ここの、まあ、取るためにこれを課金するかどうかっていうのはまあ考えた方がいいですね。まあ、ただ、橙色のやつが取れて、まあ、この金額だったら、まあ、決して高くはないので、まあ、ここはね、まあ、余裕のある方は、まあ、検討してみていいんじゃないかなと思いますね。という感じで、新しい重装チップが追加されているというお話でございました。で、これはね、ちょっと面白い反面、まあ、当たりであるセストンが出る確率は下がるということではあるので、まあ、そういった点で言うとちょっとね、まあ、今後また当たりを出すのが難しくなっちゃうなっていう難しさはありますね。はい。はい。あと、重装チップ関連で言うと、重装チップ合成が久しぶりに来てますね。で、これは橙色のチップ4つを組み合わせると新しい橙色チップ、まあ、しかも強い可能性が高いチップを作り出すことができるっていう、まあ、そういったイベントですね。
で、これもね、今までは、廃課金者だけに関係のあるイベントだろうって思ってたんですけども、私もちょっとね、必要性を感じていろいろチップを集めておりまして、割とね、この大体のチップ集まってるんですよ。で、ゴミみたいなチップは結構あるんで、ちょっとこれはね、また作ってみたいなと思ってますね。で、ここはぜひともね、もしかしたらめちゃくちゃ強いチップができる可能性があって、割とワクワクするとこなんで、またね、別動画の方で、重装チップ作ってみたっていうね、動画を上げる予定ですので、そちらね、お楽しみにお待ちいただければなと思っております。で、基本的には本当にね、使えないデータ色チップって、本当使えないやつが多いので、まあ、これ本当ね、いらないやつをいろいろ合成して、新しい可能性を見出すとね、まあ、十分ありかなと思いますね。ただ、大体色チップって、レベル上げに使っても結構使えるので、まあ、レベル上げに使うべきか、重装チップ合成をするべきだっていう、まあ、そこはね、まあ、よくよく考えていただければなと思っております。で、基本的には、レベル上げは別に他のチップでできるんで、まあ、新しい可能性を見出すためにここで合成するっていうのが、個人的には面白くておすすめでありますね。はい。そして今回一番私が驚いたのがここですね。エネルギー収集というイベントで、まあ前からやるイベントでも本当昔からあるんですけども、まあただね、この期間内で課金をすればアイテムもらえますよってイベントだけなんですけども、これはね、上限が解放されましたね。今まではこの1万ポイントのここまでだったんですけど、そこから先解放されまして、1万4千、2万、3万っていう、まあ、そういった形でね、この3つ増えてますね。で、この3つの中のアイテムが、新しいアイテムが追加されておりまして、まあ、1万4000のところはこれですね。プレミアム選択箱ということで、この名前全く一緒なんでめっちゃややこしいんですけども、まあ、強化版のプレミアム選択箱って感じですね。で、基本的に全体的な内容としては、これちょっとだけ数は増えてるだけで、レベル版の範囲40個は50個になってますって、まあ、それ辺の変更なんですけど、1個でかいのが、もらえるアイテム種類1個増えてまして、専門研究報告書 ×60 という選択肢が増えてるんですね。で、これがめちゃくちゃでかいですね。で、このアイテムって、まあ、大体買うと、ま、120円とかそんなもんかな。ですので、まあ、一応単価的に言うと他と、ま、同じぐらいの単価にはなるんですけども、ただ、まあ、専門研究って結構大事な内容となっておりまして、まあ、そこをね、まあ、オールレベル15だとか、17とか、まあ、そういうところを目指してる人多いと思うんですよ。で、そこに対して60個っていう、ま、割と結構多い数を、ま、追加できるってのはなかなかね、今までなかった機会ですので、まあ、このアイテムをゲットしたらぜひともね、この専門研究報告書60を手に入れたいところですね。で、今までの累計購入ではね、まあ、ゲットできなかった内容になっておりますので、まあ、1万4000までいけた人は、ぜひともね、このアイテムを獲得するといいんじゃないかなと思いますね。で、逆に言えばこのアイテムをゲットするために、1万ポイントまで今までやっていたのを1万4000ポイントまで頑張るっていう、まあ、そこをね、やってもいいんじゃないかなっていう気がしますね。で、ここに関しては割と、まあ、いいんじゃないかって感じですね。ただ、この先は結構沼ってるところでして、これですね、砂漠の黄金化宝箱って、これも新規アイテムになってますね。で、これ、今まで砂漠の宝箱ってあったと思うんですけども、何が違うんかっていうと、二つ違う点があります。一つが、まず砂漠の王の出現確率が倍になってるって感じですね。今では普通の砂漠の宝箱だと、砂漠の王の出現確率 3% だったら 6% になってます。なんで、まあ、倍の確率でこれのゲットが狙えるって、そこはまずでかいですね。で、もう一個は、これ一番でかいんですけども、砂漠の宝箱ってもう外れがあって、幸運の泉っていうマジでいらない装飾品がかなりの数で出てくるんですよ。なんで、あまりにもそれが出るんでね、不幸の泉とか言ってめっちゃネタにされてましたけど、それが、こちらでは万能装飾破片100個っていう感じで、普通にめちゃくちゃ使えるアイテムになってるんですね。で、万能装飾破片はね、ほんといろんな装飾品をレベルアップできて、もうかなり汎用性の高いアイテムなので、まあ、これに変わってるってのはかなりでかい変更点ですね。で、100個手に入るので、だいたいこれ単価20円ぐらいなんで、まあ、2000円分ぐらいのアイテムになりますよって感じですね。まあ、当然砂漠の王と比べるとね、まあ、外れにはなってしまうんですけども、それでもやっぱ使えるアイテムが出るっていうのは結構でかいので、まあ、このアイテム自体は結構いいですね。ただこれをゲットするためには2万ポイントだったり、まあ、3万ポイントっていうところをやる必要がありますので、まあ、そこのね、コストに見合うかっていうところを、まあちょっと考えなくてはいけない感じになりますね。いや、皆さんもわかると思いますけど、こんだけのね、ポイントを稼ごうと思うとね、莫大な課金が必要になってきますので、まあ基本的にはもう、フル廃課金の人向けかなっていう感じですね。まあ一般的なプレイヤーではね、この1万ポイント行くだけでも結構しんどいと思うので、まあこの辺まで行く必要があるのかっていうのはね、まあ基本的には無理しなくていいんじゃないかなと思います。ただ今まで1万ポイントぐらいまで頑張っていた人は、もうちょっと頑張ってね、ここのプレミアム選択箱まで、まあ、ゲットできるよう頑張るっていうのはありかもしれないですね。ただ当然ね、コストの負担はありますし、あとエヴァコラボ第2弾とかも多分そろそろ来ると思うんで、まあ、そこに向けてね、コストを節約するっていうのも結構大事だと思うので、まあ、ここはね、どこまで頑張るのかっていうのはね、個人のね、判断で決めていただければいいんじゃないかなと思いますね。あと他にもいろいろ来てますけど、まあ、ケーキ作りのイベントだったり、カードめくりだったり、まあ、基本的には同じような内容になっていますので、まあ、今まで通りに、ね、やっていただければいいんじゃないかなと思います。で、ケーキ作りの方はね、交換アイテムにこのアクセスカードがあったりとか、まあ、重装チップを毎日交換できたりとかありますし、あとこちらの方ですね、まあ、こちらの
高級報酬を解禁すると、この SSR 重装チップ宝箱とか、ね、こっちに入るので、まあ、今回ね、大々チップの合成も来てますね。まあ、それを狙う意味でも、この辺とかはね、課金の価値が結構高いんじゃないかなと思いますね。で、あと、しつこく軍備商店が来てますね。まあ、伝説対決中なんでね、まあ、ユニットが減ってる人はかなりね、補充するチャンスであるんですけども、これがまあ、毎週来てる感じになりますね。で、割とね、交換回数の上限はめちゃめちゃ高いので、基本的に買い切ることはもうほぼ不可能になってるので、まあ、そろそろ私もね、ここはそんなに頑張んなくていいんじゃないかなと思い始めてるところでありますね。ただね、厳しい戦いの最中、ユニット数に困ってる方とかはね、まあ、補充するチャンスであるので、まあ、そういった方はね、まあ、補充を検討してもいいんじゃないかなと思いますね。私はそろそろここに関してはちょっと打ち止めかなっていうところありますね。はい。はい。という感じで今回は新しい重装チップが追加されているよってお話と、まあ、エネルギー収集の上限解放されているよっていう、まあ、その辺がね、大きな変更となっている内容でございました。で、そろそろね、最強決定戦の頂上決戦もね、佳境を迎えつつありますのでね。ぜひともね、それに向けて強化を狙っている方はね、まあ、この辺を使って強化をしていけばいいんじゃないかなと思います。で、途中でね、宣言しましたけど、この重装チップ合成に関してはね、結構面白いと思うので、私、実況しながらね、合成のを進めたいと思ってるんですね。なんでこの辺の関しては、また後ほどね、別動画で取り上げる予定ですので、お楽しみにお待ちいただければなと思っております。じゃあね、今回はこんな感じで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。またねー。